すごい。色がすごい。いや、ほんまやな。どういうこと？ドリルっていうねんて。すごい色やな。もうちょっとそっち行って。こっちの方が大きい。顔が違うね、全然。ああ、そうね、色が違う。すごいよね。いや、見て。あれ。ちょっと。うわ、すごい光景。こっちがどれ？こっち。